ドイツで行われたワールドカップジャンプ個人第7戦、競技中に風が吹き距離が伸びたという34歳のベテラン葛西紀明、最長不倒の128メートルを飛び日本人勢最高の3位に入賞。葛西、3シーズンぶりの表彰台です。